俳優の寺田実さんが亡くなりました。81歳でした。所属事務所によりますと、寺田実さんは今月14日未明に肺がんのため亡くなったということです。事務所のホームページでは、最後まで仕事を続けながら諦めることなく希望を持って治療に励んでまいりましたが、桜の開花を待たずして帰らぬ人となりました。 これまで応援してくださったファンの皆様、多くの作品でお世話になりました。関係者の皆様の生前のご懇議に審査いたしますとともに、謹んでお知らせ申し上げますと伝えています。寺田さんは文学座出身で、多くの映画やテレビドラマで活躍したほか、ジブリ映画天空の城ラピュタでは声優としてムスカ大佐を演じたことで知られています。 葬儀はすでに近親者のみで行ったということです。